どうも、テイラクです。今日もミンゴリやっていきましょう。はい、ですね、あと30分後にあの金ねじき、加藤純一の金ねじき攻略が始まるんで、まあそれまでに、MGC、 こちらのドバヤーバン GC、を4アンダーにしようかなと思います。まあいけるでしょう。丁寧にいこうかな。でまああのこれ砂ぼこり弱が影響してて結局まっすぐ飛ばないっていう、まあオチがあるんですけど、まあ、できるだけあのぶれないようにはしようかなと思います。まあドバイスティッキ使えばいいっていうのはあるんですけど、第3ホールが問題なんですよ。第3ホールまあ3打で決めたいところがあって、だからもうこの組み合わせでいくしかないで、チャンスで打ちます。これ2だなで、弱めが大事。うーわ今日はあんま調子良くないかもしんない。まあ頑張ろうか。ちなみにリタイアはないです。うわ、ダメか。早速やっちゃいました。もうリタイアしようかな。まあリタイアしない、基本 MGC はリタイアしないことにしてるので、もうこのままいきます。どっかでライジングでも取ればいいんじゃないみたいな。例に、まあライジング狙って運ショット。ああ、ないか。左ブレ。あ、でもまあ次ライジングか。いや、何やってんの。これね、第3ホールなんだよな、結局。しょうがないんだよね。351ヤード、そうなんですよ。無風低反発のてか、そういうパターンあるか。そういうことする。ちょっと今回絶対ダメなんで、これ届いても2打目で乗らないしね。今回絶対ダメなので、ちょっと待ってよ。これ、いやー、それ無理だろう。無理。これ令和の夜景ワンチャンあるか。令和の夜明けの後に、あ、パターンちょっと考えよう。ここは狙えるかって言ったら狙えないんですよね。
で、ね、まあ狙えないこともないけど、ここでこの辺か。で、令和の夜明けを打ちます。弱めでパターンを決めようかな。それもありかなと思って、最初無風低反発、で次にまあ風向きの関係もあってやるんですけど、超低反発、これこの組み合わせありなんじゃない？ああ間違えた。この組み合わせあり。無風超低反発が欲しいところですけど、まあそこは置いといて。で、風なんですが、どうすっかなーっていう。351ヤードで8ヤードか。全力ウッパで やったらどうなるか、だけやろうか。うん。まあ乗ると。うわ飛んだな、おい。32.5 ヤード。うーん、こんな感じになるんだな。うわと近いで、風が10メーターか。なるほどね、10メーターの、これありだな。このやり方ありかもしんない。超低反発ならかなり寄せられる気がする。うん、はい、ちょっとやってみよう。では、あ、やっちゃった、左線やっちゃった。ですね、ギアナヘブンリーフィールド、ギアナヘブンリーフィールド行きましょう。怪我の巧妙ってやつですね。それはありかもしんない。なんだったらここぶち込んでもいいか。そういうこう、まあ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 やめとこう。これが120で、あ、でもまあそれはいいか。あの島が邪魔になるんだよな多分。うん、そこに打つんだ、マジ。ここ正しくない、もしかして。そうは思わないけどな。早速やっちまった、セミラフ。1,2,3 かな、下。1ライジング、無理か。ぶれないクラブにするべきか。クラブはぶれないクラブにして、ではもう一発狙い、入らないけど。おお、あっぶんな。
お、フェアウェイ。え、上。もう怖いものないからね。ほぼまっすぐだな。外す。で、第3ホール、令和で、これありだな、これ、このやり方ありだ。200で、ここだけど下にして、で、この感じ。最初ホールだけは、あの砂ぼこりがないので正確に打てます。いいね。で356、あ、風があるだな。この風が分かんないんだな。でも12で風があるからこのまま打つか。どうだろうね。でもまだ左に行くと思うんだよね。で超低反発にして、前回は35ヤード行きまくった。まあ25ヤードだとして、それはまああの全振り、10メーターの風全振りの場合、これは5メーターの風の影響があると見るから、そこまでは後ろにはいかないはず。でどうするかっていうと、5ヤードなんですよね、この時点で。5ヤード足りてない、その5ヤードにこの風がどれぐらい影響するか、そのままやっぱ打ちます。どうなるか分かんないんでこのまま打ちます。なるほど、そこに行く。なるほどね。これは何メーター？ 8 メーターか。8メーターでも強いようでいいのかな。ちょうどよかったかな、今の。でも強かったかな。外れるんかい。もうかなり。この考えはありだな。あと全然傾き関係なくね。考えすぎかな。いきましょう。まあ、最後のあのショットの組み合わせがあるので、今のクラブとボールは変えられないと。ドバイ用のあれか、ドバイ用のウェアにすればいいのか。それはありだね。今日本当にジャストショットならず、ジャストショットしない日。あと20分ですね。でした。ちょんちょん。で、弱めに打つ。OK! もうこれでいいや。ブレるね。あー、弱い。単純に弱い。
ここでやれば、まあ入る。うわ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 、入ったー、よかったとりあえず、とりあえず、4アンダーのチャンスが生まれました。はい。で、次、ジャストショットは絶対。ジャストショットすることは絶対。まあ違う、物が違う。上で打ちます。んで、まあぴったりで打つか。弱めで打つか。もしかしたら、まあないか。うん。ここどうしよっかな。まあ絶対入るんですよこれ。これはチャンスで、もう決めろよ本当に。オッケー。よし、最終ホール、いいんじゃないか。行こう。1位通過か。ちょっとな、不安が残るけど、次のホールの風向き次第。6メーターだったね、はい、風向き、ドン。よし、オッケー。じゃあ行きます。あの戦法でやります。ここで下、あー場所が悪いな。どうしよう。それは考えてなかった。339。いいね。ただ、場所が悪い。あ、でも、頂点反発打つからいいか。1個右下。でも、こんなにはいかないんだよな、多分ね。多分、こんなにはいかない。もう、左にやることを考えよう。で、超低反発にして、風が、全力で打つと、ああ、全力じゃねえわ、これ、今回。ここだわ。で、ものすごい風なんですよね。10メーター。だから、10ヤード分減らすか。10ヤード減らすか。それしよう。339で、ここまでが339で、351と176の間のこの刻みは何刻みだす。5刻みで351になる。これが5で割ると31でいいや。31
31、62で、93か494、なんですよ。で ここが31なので、これが15なんですよ。これで15で、15引いたらどうなる、15引いたら多分足りないけど、風が10メーターだったらいい感じ。これでいっか。足りなかったか、風が足りなかった。なるほど。もうちょい強めか。くっそー。ライジング打つか、もしくは転がすか。5メーター、残り5メーターで10メーターで転がす。まあ、転がすのが正解か。転がすか。ちょっとだけ動いてんだよな、これで。絶対入る。オッケー、よかったよかった、やった。終わりです。ちょっといろいろと見通し甘かったけど、まあ終わりにしましょう。疲れた。最後ひよった最後ひよった。はい、ということで、まあ2577、これ以上はやりませんというね。なぜなら、戦える状態にクラブがなってないから。もうあのクラブでやれないわ。自分の持ってるクラブではこのぐらいがちょうどいいでしょう。不利な状況で無理してもしょうがない。ここまでご視聴いただきありがとうございました。次回のミンゴルもよろしくお願いします。失礼します。